プロ野球、日本ハムの杉浦俊弘投手の妻で、モーニング娘。のメンバーとしても活躍した、元テレビ東京アナウンサーの今野あさみさんが1日に自身の SNS を更新。家族写真を公開した。インスタグラムに、いよいよキャンプイン。今年もたくさん応援しようねと綴り、杉浦投手の背番号、22が書かれ、野球ボールを模したケーキを披露。笑顔を見せた家族写真をアップした。この投稿には、あさみちゃんも家事に育児にお忙しいと思いますがご自愛くださいね。いよいよ始まったな。かわいいファミリー。パパさん、いよいよキャンプへ行きますね。といった声が寄せられている。今野さんは、2017年に杉浦投手と結婚。同年9月に第一子長女、19年2月に第二子長男、21年8月に第三子次男、24年8月に第四子次女の出産を発表している。